代表の方にお話を伺いたいと思います。こちらにお願いいたします。はい、まずはお名前をお願いいたします。二の丸町青年団の五十嵐祐介です。大人気ですね。団体にはどんな特徴がありますか？そうですね、うちの町内の獅子はまず獅子方がまず若い、なんせ新港で多分一番若いんじゃないかっていうくらい若い衆がでかいとおって、活気のあるお獅子を今日やれると思いますね。はい、じゃあ今日披露していただく演舞はどんな演舞になりますか？最初は、大まわりから始まって、次に新港の一番獅子の最初でやるナギナタ入って、キリコが獅子と戯れて、でそこからオベッサン、そして最後に獅子殺しで獅子を締める感じですね。みんなこれが初めて出るが初めてで緊張してるかもしれんけど、やっぱ若い衆いっぱいおって活気のある獅子やるがで、この暑さも吹き飛ばして一生懸命やるがで、どうぞよろしくお願いします。ありがとうございます。さあ、活気のある獅子舞をお楽しみいただけることと思います。それでは二の丸町獅子方若連中の皆様です。よろしくお願いいたします。
東西ただいまもらいましたる花の御礼申し上げます。花の御礼に何か一言申そうなら、1にいろはの花崩し、2に匂いで名高い金銭花、3に下がり富士、4に獅子ボタン、5つ山の千本桜、6つ無料花、7つ南天花、8つ八重桜、9つ光明花。まだまだございまするが、あまり下手な工場は秋が来る秋菊の花と申しますれば、ここらで目録の花を仕切ってちょうだいすかまつる。目録一つ、御酒流れて庄川のごとし、金水山と積んで立山のごとし、御魚富山湾の魚全部並びに獅子方若連中全員世界一周旅行ご招待。右はとあって富山新港花火大会実行委員会会長牧田和樹様、射水市長夏野元志様、射水市会議長吉野正蔵様方より二の丸町獅子方若連中へとください。
は
子方若連中の皆様によります獅子舞をご覧いただきました。いや、いやさいやさの掛け声でますます会場を熱く盛り上げていただきました。ありがとうございます。この花火大会の一日に花を添えていただきました。さて、本日の獅子舞演舞の模様はこの後19時50分より行われます花火大会と合わせて射水ケーブルネットワークで放送いたします。放送日は8月19日月曜日から25日日曜日までの1週間、時間は5時30分から12時から19時からコミュニティチャンネル Q チャンネルで放送する予定です。皆さんぜひご覧いただければと